よし。
それで。はい。レバン。モグラの前に。なかなか考えがいがある。使っておこう。レバン。さて、どうしようか。負けません。傷を癒したな。はっ！氷乱よ、巻き起これ。行くわよ。モグラの前に。頑張ります。なかなか考えがいがある。はっ！とっ！行くわよ。モグラの前に。それでは、光、さあどうする。さてどうしよう。あっ、氷乱よ、巻き起これ。私の番。氷乱よ、巻き起これ。行くわよ。行きましょう。モグラの前に。行きましょう。氷乱よ、巻き起これ。私の番。なかなか考えがいがあるね。氷を切り裂け。さて
しっかりね。行きましょう。
負けません。これなら。行きましょう。癒しの奇跡を与えたな。踊ろうかしら。モグラの舞。私の番。これを行きましょう。光。狂乱よ、巻き起これ。大した強さ、合格と。オフィリアお姉さん。でも、エミール、よかった。ありがとう。エミール、ごめん。ダリル？いいですか？ごめん。
エミール。ただいま戻りました、バルトロス。おお、戻られましたか。町の様子はいかがでしたか。この町の未来を担う子供たちは皆いい子ですね。子供たちですか。ことがあったご様子ですな。聖火の輝きのような笑顔をしておいでだ。天よりこのエルフリックの童貞をなぞるのが20年に一度。それゆえ運び手が携える種火はその運び手の心を映すと言われています。運び手の心ですか。20年前威厳に満ちた力強い炎であったと記憶している。一方今回のオフィリア様の種火は優しく温かい炎、私にはそう見えます。きっとお会いになった子供たちもあなたの優しさに救われたはずです。ありがたいお言葉です。そうであったら私も嬉しいです。見つかったのか。うん、森の中で見つけたよ。え、あの森に入ったの？あそこって魔物がたくさん出るって。でも神官のお姉さんがコテンパにやっつけちまった。すごかったぜ。なあエミール。
コテンパンって、あ、オフィリアお姉さん。だってよ、いいな、俺も見たかったな。魔物のこと？うん、神官のお姉さんが戦うところ。そっちですか。そりゃすごかったんだぜ。なあエミール。うん、すごかった。ずるいぞ二人とも、俺にも教えてくれよ。もう心配はいりませんね。さあ、私も旅を続けなければ。ゴールドシップ。